王林進学塾の辻中です。どうも、代表の新宮武虎です。最近東大物理の難易度がどんどん上がってきてて、南系だったりとか名門の森じゃ対応できないんじゃないかっていう話が上がってきてるんですよね。あ、まあ X でもよく見るね、ちょっと今日はそれについてお話ししていければなと思ってます。まあ実際、最近も東大の問題がもうどんどんインフレ化してってて、もう難しくなってて、南系とか名門の森の問題とかでも、今東大に対応できないんじゃないみたいなことが言われてたりとかね。つい去年か一昨年かも、力学と電磁気がごちゃごちゃになった問題が、一昨年か話題になってましたよね。あれは本当に難しかったし、去年も難しいっちゃ難しいのよ。はっきりとはわかんないけど、結構ここが境目かなって僕が思ったのは2018年。そもそも問題文が、もうベクトル表記だの、微積表記だのなんだよ。よく言うのは、入試問題って、ある意味ラブレターみたいな。受験生にこういうことができるようになってくださいねっていうメッセージカードっていうふうに例えられることがあったりとかするんだけど、まあ、そういうことから考えると今の東大物理っていうのはちょっと微積とかベクトルとかのその概念も含めた理解をしてやってきてくださいねっていうメッセージ。微積物理だったりとかはいらないんじゃないのとか言われがちですけど、むしろそれがメッセージに入ってるってことなんですね。っていうふうに今解釈できるかなと思うんですよね。だからそういう意味ではなんか南系とか名門で対応できないというかは、あ、僕南系とかすごいやってたからわかるけど、パターン暗記みたいな風にやるんじゃなくて、そもそもちゃんと微積とか使ってこうちゃんとこう物理してくださいねっていうメッセージだと思う。例えば力学だったら MA イコール F の式、単振動とかでも MA イコールマイナス KX って書くわけね。で、X を2回微分したら A なんだけど、本当は単振動の周期だったりとか M の条件っていうのは微分方程式とあと初期条件、それさえ入れたら求まるわけ。そういう勉強の仕方をしてきてくださいねみたいなメッセージかなっていうところだね。今はなかなか名門の森とか南系読んでるだけだと、あんまりそういう微積使った導出とかって載ってなくないですか。あの河合塾が出してる道しるべとか、あと駿台が出してる新物理入門、ここの2冊あたりはそういうのすごく書いてくれてたりとか、あと YouTube とかでも解説動画出してる先生とか今ちょいちょいいたりとかするから、そういうところはおすすめかなと思いますね。それは名門や南系とは別にやるべきですか。僕はもう今道しるべやった方がいいかな。まあ道しるべか新物理入門かは好き嫌いかなと思いますけど、まあ道しるべとかやった方がいいかなとは思いますね。で、道しるべのやり方で問題を解けるようにして計算練習のためとかに名門とか南系とかするっていう方が賢いやり方じゃないかなと思います。ただ道しるべとかを一人でできる人は相当限られてるから、まあ、東大現役合格するような人とかでも、まあ、3分の1ぐらいしかいないんじゃないかなって気がします、ね。じゃあ誰かの授業を受けたりとか誰かに聞いたりしながらじゃないとやっぱ概念理解難しいってことですね。あとは道しるべについてちょっと補足しておくと、サングラスで有名かどうかわかりませんけど、東進の相田先生って言うじゃないですか。あの先生の授業と道しるべと書いてることって相当被ってるんで、相田先生の授業とか受けたくても受けれてないよみたいな人いたら、別に道しるべがしっかりできてれば、まあ大体それで理解できるはずですねってことです。じゃあまあ東大物理とか、まあそのぐらいのレベル感の物理できるようにしたいんだったら、名門や南系をいきなりやるんじゃなくて、まず道しるべだったりとか新物理入門で概念把握してからアウトプットしていった方がいい。そうそうなの。いわゆるこう極端な言い方すると、こうイメージ物理と微積物理みたいな、まあ本当はちょっとそういう名称じゃないとは思うんだけど、そういうに分かれるのね。僕は両方やったことあるから分かるんだけど、イメージ物理の先に微積物理があるわけじゃないわ。だからもうやり方を刷新した方がいいかなって感じはしますね。それこそ僕はイメージ物理である程度のイメージ掴んだら南系でどんどんストックつけてってみたいなやり方やってて、僕あの東大模試で物理大体いつも20番ぐらいだったから、いつも8割ぐらい取ってたんだけど、そのやり方だと逆に今の東大の物理は解けないなって自信もある。だからもう皆さんが思ってる微積物理でしっかり解くっていうことを心がけた方がいいかなって思いますね。東大とか京大とかもそれぐらいのレベル感ぐらいですか？そこをやった方がいいねっていうのは。明らかにやった方がいいのはもう東大だけかな。地方国立医学部とは狙っててイメージ物理でゴリゴリするのは全然ありかなって思います。あと、おととしの東大難しかったけど、去年も東大の物理難しくて、はい、去年は去年なんかね、僕解いたけど、また別の難しさだなと思ったの。だいぶ2年前の問題と比べると、一番の問題とか相当解きやすくなってたんだけど、計算量がね、大変。うちの東大の物理得意な先生とかとも話した結果、おそらくだけど、たくさんも演習とか積んでて、どうせこの答えこうなるよねっていうことを常識化してる人を求めてるんじゃないかなみたいな。毎回毎回全部計算してると全部終わんないぐらいの量はあったから。
東大物理って、まあもちろん答え間違ってるときは説明書いておけば部分点もらえるけど、答えあっとけばそこの説も満点するって割と有名だから。わかりやすく言うと、数学ってその論理過程をすごく大事にしている科目なんだけど、科学とか物理とかその理系って現象の結果がちゃんとわかることを大事にしている科目だから、こっちは答えの方が大事ってことだね。なるほど。っていうところなんで、今の東大物理だけに限定すると、まあ、いわゆる微積物理みたいなもの、うん、しっかりできるようにした上で、哲学とかそういうとこ行ってない人だったら、道しるべとかで問題演習して、とはいえ、こういろいろ演習量積んで、いろんなこと常識化しておかないといけないから、名門とか何系とかで演習した方がいいかなっていうところですね。まあ、こう見てくださってる方も、東大物理受ける方いると思うんですよね。やっぱり知ってるか知らないかで全然得点差出てくるかなと思うので、ぜひこの動画参考にして、受験勉強頑張ってください。ドン！